はい、ビーフをご覧の皆さん、どうも、ペニシリンのギターの千里です。はい、ペニシリンのギターの千里、なんとソロシングルを19年ぶりです、発売することになりました。ジキルの空、ジキルの空、そして、私クラックシックスというプロジェクトもやってまして、そのクラックシックスのマッドライダーという新曲、この2つをですね、いっぺんにまとめたスプリットシングルで6月6日にですね、発売になります。いろんなタイプがありますが、今回ですね、写真集がついてたりとかですね、あと PV、まあ、MV ですね、ミュージッククリップがついてたりですね、あとですね、もう1曲モンスターズブロックナイトショーという、別な曲も入っている曲、シングルの3パターンがありますので、ぜひ、そちらの方を皆さん聴いてみてください。よろしくお願いします。それでですね、その CD を引っ提げて全国ツアーを6月下旬から回ります。そして8月18日、セミファイナル大阪ミューズ、そして8月25、こちらですね、新宿レニー、これでファイナルですね、こちらの方もぜひ、楽しみにしてください。千里の曲、クラクシックスの曲、いろいろやります。ぜひよろしくお願いします。あとはですね、詳しい細かい情報ね、ライブ情報だったりインスタイベントだったり、シングルのそのシングル CD の情報だったりするのは、クラクシックス、そして千里の、サイトの方、ウェブの方で見ていただければと思います。ビーフさんからの質問で、千里の、雨男というのは有名ですが、自分の母親がね、母親から遺伝したものだとビフさんもおっしゃられてるみたいですね。私そんな雨男じゃないんですけど、なぜか皆さんがそうおっしゃるので、なんか不思議なんですが、梅雨の時期の過ごし方ありますかという質問がございまして、ありたいてに言えば僕は雨全然好きじゃありません。過ごし方も正直困っております。ただね、雨がないと地球はね、地球っていうか、まあこの生物も植物も滅亡してしまいますので、やっぱり雨は大事ですからね。雨がないと困ります。だから雨の日の過ごし方、楽しい過ごし方をどっちも見出した方がいいですね。なんか楽しい雨具を見つけるっていうのはいかがでしょうか。例えば傘とかね、かっこいい傘とかね、綺麗な傘とか、そしたらなんかね、雨が降ってもこの傘使える、見せられるとか、なんかその楽しいんじゃないかと思います。そういう傘はね、人には貸さないなんて言いながらですね、楽しんでいただければと思います。はい、ということで6月6日、千里の19年ぶりのシングル、ソロシングル、ジキルの空、そしてクラクシックスのね、シングル、マッドライダー、これダブル A 面同じシングル入っております。よかったら、聞いてみてください。以上、千里でした。